皆さんこんにちは、マネルギリです。では今回は源平合戦頼朝編続きをプレイしていきたいと思います。京都から兵士を追放して西へと追撃戦を行っています。義経が前回は誘惑してくれて中国地方、これを完全に制圧しています。義経はこの後下関から九州へと渡ってもらいます。一方、史実では鎌倉にこもっていた頼朝なんですけども、このゲームの中では展開上、戦争、合戦にも参加してもらっています。現在、備中に入っていまして、十分な兵力をもとに、この後ですね、四国へと渡海してもらいます。さらに、北陸方面に少し残っている兵士ですね、越前と越中、ここはですね、京都から北条時政を出撃させていきたいというふうに思っています。では早速時間を進めていきましょう。現在1184年2月になっています。雪解けも始まっているようなので、軍事行動を再び始めていきましょう。先ほどご紹介したように、義経は九州へ、頼朝は四国へ、そして、北条、時政、義時親子は、北陸方面へと出陣します。頼朝の進行ルートですが、四国へ渡海するには3つのルートがあります。まずは、阿波、屋島、伊予、この3つあるんですけども、今回は伊予から侵入していこうかなと思います。伊予、屋島、阿波、そして最後に土佐と。いう順番で時計回りに攻撃をしていきたいと思います。では軍を動かしましょう。で続いて義経ですね。義経はこのまま下関を出発、九州へと上陸していきます。早速彦島に上陸です。ここは最強の軍勢に仕上がっている義経弁慶。これにね、熊谷直光なんかを入れた、負け知らずの軍に編成されています。敵は、日置兼秀ってあってますかね。のみになっていますね。ここ時の声を上げておきましょう。どうせ義経の一騎打ちには、敵は答えてくれないと思うので、確実に士気を上げて合戦へと入っていきましょう。敵は、日置兼秀。パラメータ的には、盆栽盆用という感じがします。では、回戦です。はい。弁慶が、敵の増兵、そして、日置兼秀直属の動員兵をほぼ一撃で壊滅させましたね。ではこのまま義経は彦島に入らずに九州を南へと蹂躙していきます。では義時ですが、軍勢を伴って越前へと入りましょう。三方向、四国、九州、そして北陸と同時に軍を動かせるだけの財力、兵力を伴ってきたという状況ですね。時政、義時、それに三浦、義村、梶原の景時と、もうそうそうたる面々で編成してあります。ただですね、三浦、義村と梶原の景時に関しては、会がありませんので、動員兵力が500とちょっと少なめになっています。ただ、増兵の連動は精鋭まで鍛え上げてあります。時政も決してね、戦向きの強い武将ではないので、ここは要注意かなというふうには思っています。では金子家忠、武力100持ってます。これで一騎打ち挑んでいきましょう。ここで勝利できれば兵士は完全に瓦解できるというふうに思っています。よし。出てきたな。
平の森次で合ってるかな、後で確認しましょう。武力差は6しかないのか。こうなってくるとどっちに転んでもおかしくないので、怖さはありますよね。大丈夫そうですね。さすがは家忠。これで敵の屈強な武将一人を撃破しました。では特に考えは必要なくなったかなと思いますので、敵に向けて一気に突撃を敢行していきましょう。対象は平の清貞、武力47。まあ兵士勢はみんな優雅は高い反面、武力に優れた武将というのは少ないですからね。ここで、義時や義村、景時なんかには、今後の昇進のためにも功績を稼いでもらいたいと思っています。はい、清貞を捉えています。越前に入ることができました。ではこの要領で時政義時は越中へ、義経は九州を蹂躙、頼朝は四国へと上陸していきます。はい、頼朝なんですが、渡海中に渦潮に飲まれて物資を一部失ったのと、あと上総の広常が病死しています。なので兵力がちょっと落ちてしまっているんですけども、まあこのままね、伊予へと進行していきましょう。ここで負けるようなことがあるとね、また一気に流れ変わってきてしまうので、しっかり勝ち切っていきたいと思いますが、まあちょっと心配ではありますね。ただ和田義盛なんかは武力相当強いし、弓も長けているので、普通に戦えれば勝てるかなとは思っています。広常の兵2000がいなくなったのは痛いですね。では、そのまま突入戦でーす。はい。いくつかのトラブルやハプニングがありましたが、頼朝無事に伊予を制圧してます。このまま四国蹂躙します。はい、義経は九州に入った後、大した戦闘はなくですね、ご覧のように九州全土を制圧しています。では義経は畿内へと帰還してもらいましょう。もしくはですね、残念ながら頼朝が四国の制圧戦に少し手間取っている、兵力の、まあ、増強であったりですね、広常が病没してしまった影響などもあって、うまく進んでいない部分があるので、これの支援に入ってもらうっていうのも考えましょう。では、義時ですが、越中に入ります。では、このまま出陣で問題ないでしょう。一気に敵を蹴散らします。はい、北条義時、そして三浦義村が撃破されましたが、兵力の差で最終的には圧倒、北陸に残っていた兵士勢を一掃することができています。このまま義時、時政親子は越中に退陣してもらいます。はい、では九州と北陸の平定が完了しましたので、一旦勢力地図確認しておきましょう。兵士は残っているのは四国だけですね。この四国には今頼朝が攻撃の準備中、さらに九州を平定した義経もこの戦いに参加してもらおうかなと思っています。今回はここまでにさせていただいて、次回ですね、四国の征伐戦、さらにその他残っている諸勢力、これとの
付き合い方考えていきたいと思います。